のデザインとなる車内中央を土金色のタイに変更し親しまれてきました。次に通学のお客様には在籍サービスの向上、これもお客様には未体験の素晴らしい車両を提供してまいりました。新幹線の高速化など普段の人気のない日程が決定し、本日定期運行発となっておりました。東海には企業系で新幹線の地元の多くのお客様をお迎えすることができました。皆様ご利用に感謝いたします。明日からは企業系の代わり最新マラオンに7点を増やして実現いたします。これからもどうぞよろしくお願いいたします。本日は企業系各地全空港のストラー多くのお客様に安全にご利用いただきまして誠にありがとうございます。左翼団体とか一緒に来週。そういう。
オウム真理教を叩かなきゃいけない場合もあるとかだとなんかこう終わった後に合同とか起きて面白いな。今日起きないな。あれじゃない、田畑行けば合同起こす。生産所とか行列できたぞ。ああ、虹のオンパレード。あ、これは確かにあんまり見る機会ない。これ今更何を撮ってんの。自分今日まだ書いた。日本は終了しました。何があるんだろう。上田駅のさ、いいっすよ、とりあえずホームの何か逆側だったじゃん。丸ノ内線の駐車までは閉店かも。何なんか入る。まもなく23番線に白鷹578号が入ります。みんなこの電車は東駅止まりです。剣とか来ない。黄色い電池ブロックまでお下がりください。この電車は回送電車となります。はい、到着します。お下がりください。青葉とか青葉とか青葉とか出てくると構成だからね。Gracias.
車は当駅止まりです。お財布、切符、スマートフォンの